はい、どうも皆さん、こんにちは。ボッキーゲームズです。イフトボール2021アプリ、動画やっていくー。今日はですね、イフトボール最強のドリブル技、ボディーコンタクトの使い方について説明していきたいと思います。あんまり使ったこともないし、使われたこともないみたいなね、それどころか初めて聞いたっていう人、まあ本当に強いのかとか思ってる方もいらっしゃると思うんですけども、それはね、お前らのレベルが低いだけです。はい、安心してください。まあ私もいる世界上位100位レベルの人間は、まあ当たり前のように使ってる技なので、まあ今回ぜひ覚えてね、フレマとかで友達ボコボコにしてみてください。まあ、フレマねえけどな。でもそんな方法なんですけども、これね、右タップした状態で左側を2回タップするみたいな。これだよ、ほら、こうやって。こうやって。この、これ。これは相手に向かってからこうやってケツをプイーンって出せるんですよ、これ。エミネムみたいにこうやって。これで、まあ、向かってきた相手とボールの間に体をこうやって入れて、これはボールを守るみたいな感じですね。あれってエースみたいな感じですね。負けててくさ。でもこれだけ見るとね、やっぱり晴れたがないから、まるでこの技がね、弱いみたいに見えるんですよ。まあ、酔っ払ったジャッキーちゃんみたいなもんですよ。今ちょっとね、フラフラしてるだけみたいな感じですけど、これも相手来たら、この強さ分かりますから。というわけで早速試合にいて、このボディーコンタクトの強さ、教えて、いくー。まあ、というわけで早速ね、オンラインクイックマッチの方でやっていきたいと思います。え、ディビジョン戦は行かないのかって？やってしまうとね、お相手の方のレーティングが下がっちゃうので、今回こっちで、勘弁してやろうと思います。マジで。感謝しろよ、ほら。まあ、やっぱその、イフトボールってさ、まあ、ウィニングイレブンほどなんか、背負えなくなっちゃったっていう問題点あったじゃないですか。それもね、簡単。誰もボディーコンタクトをやってないから。いわゆる皆さんは、ウィニングイレブンが自動でやってくれたことが自動化されなくなっただけで、もう嘆いてしまっている。哀れな現代人です。じゃあどうするのか、その現状を嘆いて放置しますか？それじゃいけない。ドアが自動で開かないんだったら、その手でドア開けなければならない。入力するんですよ、ボディーコンタクト。というわけで、まるで頃のウィニングイレブンからようなね、圧倒的ボールキープ見せつけていきたいと思います。参るぜー。相手もなかなかいい感じですね。まあ、正直ディビション1、まあ世界30位ぐらいの相手と見ても間違いないでしょう。はい、というわけでチーム我々の調子はこんな感じ。あーこう、あー残念、大味さ死亡ですね。まあ世界100位クラスの私と絶好調のカールハイツルンメリケとボディーコンタクト、これが融合した瞬間にもうラーの抑振流が爆誕します。4231で真ん中にナポリの男をぶち込んでる。こいつモサだ。マジの世界100は来ちゃったかもしれない、もしかしたら。まあ1試合目に関しては勝敗とか関係なく、ボディーコンタクトがどういう感じで使うのかっていうのを教えていきます。まずこういうとこね、こういうシーンでこうやってこれでほら、これでほら、ほら、もう相手は、いきなりお尻を見つけられてから、え、なんだ？わからない。何をしてるこいつは、これだ、ボディーコンタクトで、メッシを倒すんよ。すごい、これはボディーコンタクト、ボディーコンタクトで一体、いやいや、ボディーコンタクトでのソンフンミン。今ね、ソンフンミンがボディーコンタクトを怠ったから、ああいうふうにボールを取られましたけど、見ましたか？ペドリの前にひざまずくメッシの姿はもう全員赤字成獣郎計画が始まってんですよ、ボディーコンタクトを使った。で、これ、ユカエルがボール拾ってルメリケ、前にできますけど、これボディーコンタクト、すかさずフィジカル入れてから、マルキーニョスで取られてしまいましたけどね。やっぱりね、大きい技の後は隙ができるということで、ガノンの必殺技みたいなもんですね。まあ、ボディーコンタクト中は無敵なんですけど、その後かなりとこうなってしまうと。まあ、これはね、もう使いようがありません。ちょ、バカしね。まあ、その代わり、ボディーコンタクト中に敵が引っかかってきた場合は、もうメッシみたいにもう地に這いつくばることしかできなくなってしまうという、とんでもない必殺技。ああ、すごい。まあ、こっからボディーコンタクト駆使して、じゃあ軽く1点取っちゃいますか。ペドリがボノって、これ、ボディーコンタクト。素晴らしいボディーコンタクト。見てよね、カンテのフィジカルコンタクトを全て無効化してる。みんな気づきました。ああ、パスがずれちゃってるな。ペドリこれ後ろから来て、もうボディーコンタクト素早くボールを回収。いやこいつボディーコンタクト素早く使いやがったな。ペドリより前に行った瞬間にボディーコンタクトを入力して俺からボールを奪った。なるほどね、まあ、お互いにボディーコンタクト、まあこれ多分ね世界30、40ぐらいの相手だと思うんで、このお相手と一緒にボディーコンタクトの素晴らしさ、まあ、皆さんに教えていければなと思います。まあ、協力企画ですね。まあ、相手も協力させちゃう。バカやめろってもう。ゴールはね、親の敵並びにやめてくれる。みんな蹴っちゃうからテンション上がってから、ルーメンにゲ、おボディーコンタクトや。稲妻イレブンアレスと天秤にこんなやついましたね、マジでね。クリバリー、はい、君彦ボール拾ってたからもな、もう、わけわからん、もう、こいつら、もう、ほんま嫌い。もう、マジで、もう、今日全部使おう。もう、こう、お前らの愚行。君彦、クライフ、ボール持ってから、ドリブラーまだしません。で、いざというところ、これ、ルンメギでボール渡してから、後ろでボールを背負いたい。そんな時は、ボディーコンタクト、ここで、お尻を見せつけていく。素晴らしい、何？我が絶好調、ルンメギのアナロー貫通してから入ってくる、ファミアン。やるじゃないか、最強ディフェンシブミッドフィールダー決定したかもな。あの状態で、ボールを奪える人間がまさかいると思うんだから、言うとおりに。で、ルンメギボール持ってから、ボールコここ、いや、完璧に体をぶつけて、あー！ルンメギのボディじゃ全くもって歯が立たないというトラブルが発生してしまいました。こんな時はあいつを呼ぶしかねえか。出てこい、アンディ・フランク。というわけで、令和チャンネルを代表する左大胸筋、右大胸筋に来てもらいました。フィジカルコンタクトが強いキャラクター、イフトボール弱いって言われたらしょ。それはみんながボディーコンタクトしてないから。フィジコン高いやつのボディーコンタクトの破壊力、おー、あと奥と重いしね。もうものすごいことになりますよ。もうセンターバックなんて木図とかもしかしたら見えなくなっちゃうか、もうゼルみたいになっちゃうかもね。もうね、逃げるペドリがスルーパスで、ドログワがボールを持って、これ相手が来たやろ、相手来たら、ポトポト、ここでフィジカルぶつける、して、ボールを最終的に拾う。これがボディーコンタクトなんやな。はい、来たし、おい、おい、うわー、アンカーとしてはここのコースを聞いていただきたいところでありますけれども、無理なのか無理なのか、お前には。いや、これは抜け取るけど、オフサイドやろ。ええー、
もうルールどんどんなくなるやん、ユートボール。いやー、まあでもね、最初ね、この試合始める前は、こいつが、ボディコンタクト、ここでボディコンタクト。ほらね、ファビアルとペペを取ってくださいボディコンタクトだしまった、やっぱりね、これボディコンタクト出したと、ギアガードのルビーみたいなもんで、もう縮んじゃうんですよね。そうだからね、その瞬間を狙われると、たとえドラグバだったとしても、あの風にボールが取られてしまうと、もうそれは違う。マルキノス拾っとけ。甘い。あ、ボディコンタクト不足。もうメッシはほんなにね、フィジカルコンタクトなければ、ボディコンタクトしないとなると、もう軟弱、もやしです、こいつは。ホーランド、ピルロが前持って、ボディコンタクト、これ、マルキノス拾ってく。はい、完璧。なんでやボディコンタクトしたら俺のケツを食らえよ。やっぱね、縦パスをドカイでぶつけて、こういうこと、ここで、ドラグバがボール持つで、相手が突っかかってきた。突っかかってこい、ボディコンタクトやらせて。なんでこれ、より出て、ボディコンタクト必要だ、お前が来ちゃうで、おい決まろや。もうたら愚直に突っ込んでくるバッコシンみたいな、そのおらんのがこいつらちゃんと距離取ってくるけど、リュカイル持ってってから、これ、ボディコンタクト、ここなんよな、ボールどこ行っとんや、おい。ボール放置してボディコンタクトするやつがあるか、マジで。まあ、子供見つけて戦いに行く、超支流みたいなもんですよ。どんな例えや、誰かわかんない、これ。はい、取っていく。ナイスですね、マルキノス拾っていた。これ、ベンゼを全く怖くない。なんでかね、ボディコンタクト怒ってるか。ほら、これボール持ってから、はい、前向いて、ボディコンタクト、なんでや、くそ。お前らが突っかかってくるから、前向いてからボディコンタクトさせないからね、ぞ。お前ら、あれや、もうなんかアルゴリズム体操や、マジでやってること。いや、マジミスった。クレフ、あ、ホランド、あ、ホランド、あ、ホランド一回決めようか。ホランド一回決めよう。優しいシュートだ。うわ、地面には厳しい。というわけで、まだしてもショートコーナーで連れてきたマルキーニョスにボディコンタクト。クラッテリで食らえ、ボディコン、ボディコンタクトコンタクトしろよ、マジで。お前、視界悪すぎるわ。ピルロ、はい、ここ立てます。みんな出して、風見ろ。これで、ボディコンタクト、ボディコンタクト、風かー。もうなんか俺、ボディコンタクトする前にやられてない。今なんか、ボディコンってやられとんやけど。もう技名を言い切る前にしんどいやけど、マジで。バカだれ、ふざけんな、マジで。だからコーナーすんな。確かに試合こそ負けてしまいましたけれども、皆さんどうでした？ねえ、ねえ、みんなね、ねえ、もう一度やっていい？もっとちょっと何も考えずに突っ込んでくる相手を募集しておりますけれども、どうでしょうか。2680、うわー、チームは高いな。やっぱ理想としては相手ゴールに背を向けた状態でセンターバックを突っ込んできて、そこでもボディコンタクト。それで相手センターバックをね、もうバチコンぶっ飛ばしてから、こう前向いて悠然とシュートをぶつ込む。この流れやりたいんですよ、この流れ。まあ、できればなんかちょっとなんかイフトボールやりたてみたいな感じで来てくれ。もうさい。ちゃんとセンターバックで突っ込まれて引いてくるタイプのやつや。まあ、でもそれがね、上級者の戦いなんですよ。ボディコンタクトを恐れてから、容易に突っ込まない。そんな中でボディコンタクトをいかに使っていくか、それを皆さんに解説しましょう。まあ、言ってしまえばね、さっき使ってて分かったんですけど、普段から使ってるか知ってるんですけど、ちょっと相手の逆割り立ってる人もたら、ネイマールがここにいたら、こうやってほら、わかる？そう、ネイマールの方向に向かって、こう、ケツを向けるわけですよ。だから、前向いた状態でぶつかる、それがボディコンタクトの醍醐味。こうやってやるぞ！これだぞ！素晴らしい！完璧にネイマールちょっと、バカだれ！なんで守備専門じゃないやつ、後ろから突っ込まれていかんねん、ボディコンタクトしちゃうとき。バカ野郎、ふざけんな、マジで。お、俺がワールドだぞ！風見ろ、ルンメニゲーで、これルンメニゲー前立ってからいけるな。お、こういうとき、バーストドリブルしちゃったよ、ボディコンタクトしてもよかったんですけど、最適化を出してしまった。で、ここで、相手が目の前に来ている。そして、俺もなんかボールが間に合わせない。そのときは、これ、使ったぜ、ボディコンタクト。はははな。お前、ジョイマンかよ、こいつ、マジで。軟弱だと。普通にぶっ飛ばされてるし。風見ろ。ピルロが縦パスで、ルンメニが俺、しょったところから、いや、これセンターバックかわされてない。ここうわー、俺が来た。ボディコン素晴らしい、これこそ素晴らしい、ボディコンタクト完璧、あらば、シャッターとち、ボール持って、ルンメニが、優先とシュートを叩き込む、これがボディコンタクトだよ。ちょっと待って、今何が起こったよ。なんか相手のセンターバック頭抱えたけど、どういうこと、これがボディーコンタクトってこと、頭痛かったからもしかして、その目当たり誤った時な、マルキーニョス。でも見たかよ、みんなその風味のボディーコンタクト。あらば、ゲロ逆だろ、てめえや。ここでルメリがボール持っとって、で、相手が来た瞬間に、ボディーコンタクト、ここで頭打つけど、なんでやぶつけりいっとるだろうが、なんでぶつけりいったボディーボロともやられとんじゃ、おかしいだろうが。なんで突撃部隊だったらゴブリンちゃうぞ。ルンメリが背後メッシで、メッシという人間のボディーコンタクト、わーというわけで、前半その他のプレイを皆さんに見せましたけど、これ分かっていただけましたか。そうなんですよ、ボディーコンタクトっていうものはフィジカルコンタクトがないと成立しない、そういうドリブル技だったんですよね。ということで早速、いや終わっててくさー。まあでもそういうことなんよ、フィジカルコンタクトを持ってない人間がボディーコンタクトをどんだけ頑張ってやったとしても全くもって意味がない。もうそれドリブル数値がない人間がダッシュドリブルしとと同じだから、弱いに決まっとる。つまり悪いのはボディーコンタクトではなくフィジコンがないこいつらなんですよ。どういうことで紹介しよう。ボディーコンタクト愛し、ボディーコンタクトに愛さ晴れた男たち、その名をフィジカルハゲブラザーズ。頭皮の毛髪を捨てることによって最強のフィジカルを手に入れた二人のハゲがここに今爆誕しました。こいつらの強靭なフィジカルを使ってボディコンタクトしてみてください。相手もスパーぶっ飛びますよ。これ天空闘技場のゴンの張り手食らったやつからパコーンと出てくるマジで。いくぞ。
というわけでですね、もう壮大な前座に付き合っていただきまして本当にありがとうございます。今まで言ってしまえばフィジカルを得意としていた人間は念能力なしで戦ってたみたいなもんですよ。さあこっからはどうなるか、まずはこの二人のハゲに注目しててください。さあというわけでは、当たり前のように好調を出していただきたいところでござる。うわぁ筋骨が隆々しとりますわ、マジで。相手422で、しかもね、総合値100のムアップとかこしらえとるぐらいから相当持たないな、多分な。だが君はまだ気づいてない。このギャグはフィジカルゲーだということをね。人が近寄ってきたら勝手にそっちに体寄せるから、もう人近寄ったら、はい、無敵。風見ろが突っ込んだと思ったら風のように流れてくる。風見ろどころじゃねえ。ただの風。やっこいるパーティアーボール逃がしとるやんか、お前。このまま同じ方向に流し込めばいいだろうが、屈折させるだよ、お前。頭ちゃうやから。ちゃんとやれって。はい、じゃあ、ウパメカのヒリング、ピルロボール持った。で、例えばすぐに当てるやろ。で、ヤンコレに来た。ここでポリコトコトバーン。は？なんでお前踏ん張った状態でヤンコレルが一人放置されないかね。おかしいだろか、マジで。バカか、俺は。ギガス死だなっとったんか、お前。誰か相手してやれよ、お前。ボディーコンタクトするのに。ボディーコンタクトだ！くそ！この状態じゃ無理なんか。いや、風見る拾えるか。あー、まあ、あるくらい突っ込みであった。そうだね。それを、ま、なんていうか、ムバッペダブルタッチ。それはちょっとまずい。てか、うちのセンターバックどこ行ったんこれ。何をしょこいさ。あ、おやん、もう。嫌な予感するけん。一回確認していいかな。お前。バカが！でもこんなん誰が悪いんだって来ないよ、お前やぞ！こっそりブレーキが車に乗せられたみたいなもんですわ！誰のせいで事故と思ったわ、この野郎が仕方ねえな、まあ、ボディーコンタクトあるか言うしてるよ。ルカがボール持って、立てます一気私が。やべ、ボディーコンタクト！はい、カンペ、はぁ！もうただだって目の前で言うとこんにちはで、あっとるだけやもん。普通のコンタクト、ボディーがコンタクトしてない。ヤンクルでボール渡ったら、そしてスルーパス出しちゃうか、ここ一丁点取っとくよ。舐められるっぷらしも尺なんでね。はい、舐められていくよ、おちんぽ大好き。うわ、守備に関してはボディーコンタクト関係ないからめっちゃ暇やな。早倒したいな。うわ、まあ、しかもルーレットすごい。でも結局足元に棒、あーなんでこうなっとんやろ、ほんまに。わけがわからん。おいおい、もう気づいたら死んどったぞこっちは。わからなかったもん。ゴール決まってからまだ数秒間息あったもん俺。ペドリ、はい、ヤンコレル、ここルカク、これボディコトか。あ、ヌワッピをぶっ飛ばすなら結局だ。そこでとこれボディコトか。あ、ヤンコレル、ほらよ、ここから来たヌワッピが一切立ち寄れない。ヤンコレルという圧倒的高さを目の前に足元ガクガクブルブルするしかないよな。思い出したい、ヌワッピは巨人に支配されてるという事実を。マルキヌスからインパクトパス。で、ペドリがここで前持ってって、ヤンコレに渡したと、ボディーコンタクト！来た、ボディーコンタクトを使うことによって方向転換も可能。これ、新しい発見！こういう時もショートコーナー使うことによって、ここでボディーコンタクト、ヤクルト後に見せて、ボールを取れ、ボール取れや！なんやこいつ、マジでボディーコンタクト一切使ってない人間の分際でめちゃ強い雰囲気出しちゃって、まるでボディーコンタクトで俺が弱いみたいじゃねえか！全てを否定されてる気分で本当に腹が立つぜ。はい、ワンバー、ヤンコレ、来たぞ。ここで、ボディーコンタクト、はい、風見ろ、完全にシャットアウト。お前もう全くこうやって風が入ってる防音室みたいなもんですよ。ヤンコレ、全てをぶち込んで終わらせろ、決めろやー。なんだよお前、飛ぶな。何それか、おい。ボディもバイブスも何も感じられない。もっとフィジカルコンタクトのメッシ決めろ。よっしゃ、もう決まれって、ええかげん。もう厳しいでネイマールダブルしてくるって。よっしゃ、あぶねえ。オンラインクイックパチのもさ、ああいうとこでコネコネしがっちゃうからな。そういうところお前らの悪いところ。俺はルカクでボール持ってから、しっかり勝つためにピルロでボディコンタクト。はい、風見に背中を預けていく。動画外でも風見ろ、俺たち死にそうできません。ヤンコレがボール持っててから、あいつが連れたし、舐めぶされとるやん。だるい。舐めぶされとるやん。あ、でもみんな分かった。今の舐めぶじゃない。結局突っ込んだところでボディーコンタクトの餌食になるから近寄れんのよ、相手は。そして俺はそこをすかさず、もうミドルシュートで選択肢を取った。こういうことサッカーで強めるから、はい、ザコイ、こっからぶっ飛ばされるお前の心が苦しい。ヤンコレボール持って、ボディーコンタクト！これ完璧もファビーニョがなんぼのもんじゃって感じ、ルーカーがボール持って、あ、ボディーコンタクト！いいね。このボディーコンタクトのあのスピード感の半径、これで間対応することはできませんから、マジで取られたけどな。ヤンコレがまずフェイリングで変わって、この後にパス渡すルカク、ボディーコンタクト、これで相手バカだれ、ふざけんなマジで、ここで勝てるがボディーコンタクトだ。スルーパス、ルカク使って前走ってくやろ。でここでヤンコレが走ってけど、ここにもヤンコレがパスを出します。あ、あ、死ねえよザコが、逃げにしろよ、勝手にダメなやつ取るやろかこんねん。あ、いやがいディフェンスの時は気合いたいわよ、なんやこいつマジで。でもボコられたらボコられたら、それでもムカつくから、もう結論うまいやつ全員嫌い。ということで、なんかあの気持ちいいボディーコンタクトはできなかったので、もう一度やらせてもらうけどな。もうハゲ二人が綺麗に接待されてました。もうボール持って歩いとったらみんなが道開けてくれたからな。もうおもんない、お前コムドットこんなやめた方がないぞ、おもんないって道開けられるとか。ということで次は相手なんですけれども、どうだ、おい、ええやんけ、セルフィオ・ラモス、ファンダイクとか結構屈強のセンターフォワードおりますけど、こいつらボディーコンタクトでぶっ飛ばしてやんよ。敵を抜くわけじゃないや、敵の攻撃に対して体をぶつけるわけや。だからあえて動かんとか、ルカクとかヤンコレルとかでボール拾ったら、それで敵が来た瞬間にボディーコンタクトを発動させてから敵を弾いて前に行くみたいな、悠然とね、そういう感じでやっていこうと思います。
めっちゃ撃たれてる。もう言ってしまえば最強の守備の方ですよ。前歯の構えみたいな感じ。はぁ、お前よ。お前のクリアボじゃないやれ。こっち、前向いて、はい、やんこれる。うわ、やめて。今、パス交換。いや、ルカク、ここ。どういうこと？完璧！わあ！うちのヤンゴリルのね、身長とフィジカルがあればね、あんな絶対ぶっ飛ばせるんですよ。おい、もう何やこれ、もう、合宿か。やりさ、敵が来たら、その時に対応する。そう、敵が来るまでやから、全然歩かんなきゃいい。こう、これ、これ、ほら。で、敵が来ないんやったら、もうそのシュートちゃうみたいな。完璧よ。あんま失敗しましたけどね。あれ、もしかしてさっきさ、俺手抜いてくれたと思っとったけど、こういうもんなんか、イートボールってさ、慌てて前にパス出しとったけど、実はじっくりドリブルする時間があった。これがボディーコンタクトの教えってやつ。いや、学んじゃった、今、完全に。間違いね、俺は、道を開けてもらってたんじゃない、開けさせていたんだ。ここで敵が来たらボディーコンタクト聞いた方がやくれだ。顔のボロ間入れてから前までシュート惜しいぜ。ビエラ、ビエラ取られたと思ったらヤンコレがおった。そこにはで、ここでボディーコンタクトですね。ボールキープ、完璧。もうビエラ後ろに下がることしかできない。ならヤンコレがボディーコンタクトしてるから、クライがボロってシュートぶち込む。うわ、見たかよ、みんな横入りするテンパイヤーごとくスッってヤンコレが体を入れてやりましたよ。しかもこの歩いてゆっくりドリブルしてる人間からボールを奪うというのは、このイートボールによって非常に至難の技ということは間違いない。ヤンコレボール持ってから、これゆっくり行くわけよ。行き過ぎだろ、ゆっくり。ロゴか、お前。クライフ、ここ、ルカクがこれボール持ってから、もうあえて動けません。これ、ここで来たらもうボディコンタクト、ボディコンタクトしなさい。ヤンコレル君はしっかりやってるのに、君はダンダレも全くもってボディを使わない。悲しい、筋肉が泣いてるぞ。マリケンス、中蹴ってくる。あー、そういうことね。はい、完璧。コース入っちゃった結局シュートなんで、速すぎてヤンコレがボール持ってやろう。で、カーソル回んだったら、ゆっくりまみて、ボディコンタクト、いや、ぶちこー！お前直接対決負けとるやんけ、そこ負けんなよ。逆だったかもしれねえだろ、マジで。クライフ、ワンパー、ルカク。ここは素早くパスを出してから、ヤンコリングボール持たせてから、人が来ない。だったら、スペースに蹴り込んでシュートを叩き込むのみ。おいおいおい。これですよ、完全に相手を2択で待たすことができる。ここも今だろ、入ってた、完璧これだろ。なんでそんな動けんのや、おい。ボディーコンタクトでエネルギー使いすぎてからもう動けなくなっちゃうんやけど。おかしいだろ、お前。マジでエースやんけ、あいつ。いやー、てか結局負けててくさー。テンション上げた、フィジカル以上。